はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロストヒーローズ2、では前回の続きからやっていきたいと思います。連邦軍の基地が、襲撃されているだかなんだかで、とりあえず連邦軍の基地を目指していきたいと思います。そんなにここからは遠くないですね。このまままっすぐか。敵は1回2回遭遇するくらいかな、距離的に。これは左っすね。スカルマスター、全体攻撃でちょっと蹴散らしていきましょう。ダブルがそろそろレベル上がりそうだけど、もう一回的には合うかな。おっとっと、ここだ。ここ激しい戦闘音が聞こえる。うん、数が多い。ガーギラドアースってなんだよ。あはこいつか、やってしまえ。くはうおお、あっけないな。ヒーローたち、すまない。一体何があった？記事にガイアメモリが保管されているという情報が漏れたようだ。回収していたのか。ああ、ちょっと前に警備兵が。危ない。アビアビー、ここだ。この基地にメモリがあるって噂だぞ。そんなものはない、立ち去れ。しらじらしすぎる。あるかないか、それは俺が決める。アビーホワちゃー、別動隊か。グワー、メテオだったらお前の定めは俺が決める。ホワちゃーこいつも一瞬でやられたな。俺たちが来たからにはもう大丈夫だ。おお、いっぱいいる。見たところ雑魚ばかりだな。手分けして片付けちゃいますか。そうね、私たちは反対側を担当するわ。ここは俺たちだけで大丈夫だ。お前らは一刻も早く残りのメモリーを回収しろ。ああ、これだけいりゃ問題なさそうだな。頼んだぜ。ガイアメモリーの捜索ならコンテナの撤去作業は済んでいるはずなので。わかった、その先を探してみる。え、コンテナの撤去作業ってどこ？このちょっと先の行き止まりっていうか、まだ行ってないところがあるところか。どうしようかな。 SP をちょっと節約したいっていうのもあるんですけど、まあただめんどくさいっていうのもあるんで、全体攻撃で。ダブルがレベルアップ。ちょっとクアンタを回復させないと。この先かな。これはコーマゾディアとかってやっぱ普通の敵で出てきたか。どうしよう、ちょっとやっぱり全体攻撃を放つか。あとは攻撃でちょっと。おー、カメレオンゾディアになった。あれ、カメレオンゾディアを召喚したのか。ダブルを回復と。ん？どっちだ？またこれか。この間違えるとくるくる回されるっていう。これはご利用していきましょう。よし
よし、ノーダメージ。なんかアイテムはいいの入ってないっすね。これは左、たったったった。背後から足音が近づいてくる。誰だ。すまん、急いでるんだ。ネモか。何を急いでいたんだ。たっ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 た。また背後から駆け寄る足音が聞こえてきた。待てー。おい、待つのはお前だ。はあはあ、違うんだ、大変なんだ。どうした、出歩いたら危ないじゃないか。基地の中にいなきゃダメだろ。見たんだ、ネモが基地に保管してあったメモリーを持って出ていくの。金に目がくらんだのかな。なんだって。ネモはメモリーをどこか安全な場所に移動させたんじゃないのか。違うよ、あのネモは偽物だ。偽物？なんか変なんだ。君が見てすぐに分かったのか。確かに少し違和感があったような気もするな。とにかくさっきのネモを追うぞ。僕も行くよ。あ、一人で帰すわけにはいかないからな。一緒に来い。不審なネモ。ネモって最初のキューブで学生じゃなかったっけ。ユニコーンと一緒にいましたよね。おっとっと、こいつらはやっぱり全体攻撃で倒しちゃいましょう。オッケー、ユニコーンアップ。まあこううまくレベルが上がってボスに挑めればいいんですけど、消耗してボスに挑むと大変ですからね。あれ、ここはん、どっちだ、全然わからないぞ。あれ、こっち来て、こっちで来て。さっきと一緒だし。もうこのパターンでガンガン攻めましょう。行き先が本当わかんない。え、どこへ行けばいいんだ。特に目的地もないし。はい、超迷った結果、多分ここでイベントが起きそうですね。敵が先に出てきたけど、まあ結構 SP は残ってるんでガンガン行きましょう。これか。よし。待て、貴様挙動が怪しいな。まさかメモリーを持っているんじゃねえだろうな。ん、ツルク星人か。お、モビルスーツのくせに俺の名前を知ってんのか。おら、くわ、ネモさん。おヒーローか、ちょうどよかった、助けてくれ。いえ、その前に聞きたいことがあります。あなた本当にネモさんなんですか。偽物だったら別に答えないだろう。なんだと。お前は偽物だな。失礼な。お前はザラブ星人だ。ふっ、バレてしまっては仕方がない。その通り、私はザラブ星人だ。あっけなくバレたな。ネモに化けて基地からガイアメモリーを奪ったというわけだ。お前ザラブ星人だったのか。ああ、ここは一旦手を組んで目の前の共通の敵を始末しようじゃないか。その話乗ったぜ、行くぞ。おう、これは戦闘か。とりあえずドライブシステム使って、
フルサイクル戦メテオでちょっと上げてこう。光が効くかどうか。普通だな。おーっと、何？物理無効。やばいやばいやばい。おお、物理無効はすぐ切れますね。ビームマグナム。メテオで、こいつはまあ自分で回復させましょう。よし、とりあえず1が溜まったから一発撃っときましょう。トランザムコンボしか使えないか。こいつもユニコーンコンボしか使えない。ヒーロー技は使えないと。ガンネのバスター言いづらい。おお強い。うわー死んだ。しかもパニックになった。ここはちょっと回復だな。まず大復活キットで一気に回復させて、ウルトラマンパニックってっからライダーで万能キットいって。早い、強い、攻撃力が半端ない。食らったら死ぬ。死んだ。やばい、これやばい。俺はまだヒットポイントが回復したって言っても超ピンチ。まずはちょっと一人ずつ回復させよう。これ強い。体勢を立て直せ。回復回復。おぶねおぶね。猛毒ガッテ。ダブルオーはとりあえず攻撃を仕掛けよう。スルク星人だけでも倒せれば。あれ、生き返すやつがない生き返せない。ちょっとユニコーンが生き返すやつ持っちゃってるからな。やばいなこれ。こいつのやることがない。リザレクション持ってないしな。やばいなこれ。ライダーもちょっと攻撃するか。おっと、ツルクス、これが嫌だ。ツルク星人がそろそろ倒せる。これはちょっと厳しい戦いになった。見てー、よし、バスターソードというかちょっとトランザムを使おう。で、こいつは回復させて。なんか弱点ないのかな。ダブルアクション使おう。あ、こっちが早かったか。ウルトラマンの攻撃が遅い。やばい。もうここはちょっとラッシュじゃないじゃないじゃない、2ターンしかないから1回攻撃してラッシュだな。ドライブオンのウルトラゼロキック。いけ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 。あ、3保ったいいや、もう3使っちゃおう。いくぜ。バスターソード、ウルトラゼロキックじゃなくてゼロスラッガーアタック。
かわされたよりによって、いけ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 、もうどういうことよ、いてやばい、これはちょっとここまで死ぬかな、死んだ、まさかの敗北だ。とりあえずほぼ全開してるんで、マジか、ツインドライブシステム、ユニコーン、なんかシールド貼っとこう、メテオで上げて、この切り裂き魔みたいなのが強いからね、これこれ。で、道具になったか。あとはマグナムを打って、こいつは回復と。間違えてツインドライブシステム使っちゃった。で。うおー、やられたか、ガルネイトバスター25も使うのか、ちょっとな、コストパフォーマンス的にもっていうのがあるから、ウルトラゼロキック復活キット系が2つしかない、これ食らったら死ぬ、死んだ。とりあえずリザレクションで回復させましょう。ウルトラマンはメテオでちょっとゲージを上げる、ダブルアクション使うか、これが強い、復活、ジーヌバスターソード、マグナムを使ってこいつはアイテムで回復させたいけど行動が遅いからな、よしカプルを使いましょう、で、ダブルアクション使ってるんでヒールレインを2回打てるはず、300か、でも食らったら死ぬ、あぶねえ、うおー、こいつの普通の攻撃も300くらい食らうから、どうしよう、回復に回るか、ライジングガンダム自分で回復、ヒールレインじゃなくてヒール2、見てー、遅かったー、回復、こいつは攻撃ができんな、仮面ライダーも攻撃にかかろう、プリズムブレイク、いてー、バスターソード、ライジングガンダムでライダー、ウルトラゼロキープ、ヒール2、よし、食らった死ぬ。これユニコーン、あー、とりあえずこいつは倒そう、回復じゃなくて復活キットがあと1個しかないよな、
よし。あとはちょっとラッシュを一旦ずつ打ち込んでいこう。3のラッシュはきついからな。確実に死ぬ。うん、こいつやることねえな。カンプリ。いけー、このまま攻めろー。ディフェンス、ディフェンス、ディフェンス。こいつはちょっとヒールレインを打っときましょう。いけいけいけ。俺はまだ力がみなぎってきたの意味がよくわからん。ライザーソードが打てないか。タンザムコンボか。で、ユニコーンコンボの回復。こいつはヒーローのマキシマムドライブコンボ。くらえくらえ。いけいけいけ。ディフェンスディフェンスディフェンス。ヒール2。やばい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 。もう一回食らったら死ぬ。危ねえ。よりによってかよ。俺はそれでもエネルギー攻撃なんてやってくんの。ここでただしいけるでしょう。バスターソード。うん、こいつはユニコーンコンボ。こいつパニックってっかんな。いけ行け。よーし。いやー、中ボスが強い。ザラブ星人、ザラブ星人は手に入れたな。よし、ザラブ星人が持っていたガイアメモリーは回収しました。あと何本だ。あと7本です。まだあるな。まだ結構あるな。それにしてもウルトラ少年、よくザラブ星人だと分かったな。ウルトラ小学校で習ったばっかりなんだ。変身能力のある宇宙人だってね。ザラブ星人の変装は目つきが悪くなるんだ。わかりやすいだろ。これがババルー星人だったらきっと気づかなかったよ。違いがわからん。優秀な生徒だな。もう少し大きくなったら太郎教官に教わるといいぞ。その前に私が大きくならないとな。はっはっは。早く大きくなりたい。おい、ふざけてる場合か。メモリーも手に入ったし、一旦基地に戻るぞ。ちょうどその頃、クライシス帝国の移動基地、クライシス要塞では、恐れていたことが現実になってしまった。どうされましたか。バカ者、俺を見よう。これはもしや、皇帝陛下の最終時計。そうだ。この赤い雫が時計の内部を満たしたとき、最終時計は爆発し、我ら全員が消滅する。は、一刻も早く何らかの成果を上げ、皇帝陛下に最終時計を消していただくしかない。成果か。かけらが手に入れば一番良いのだが。私が RX を、いや、ヒーローどもを倒します。よし、手を貸すぜ。手出しは無用。俺には、最強のカイマ異星獣ゲドルリドルがいる。今ウィンドキューブには各キューブから欲に目がくらんだアレクレどもが集まってきている。ゲドルリドルにそいつらのエネルギーを吸収させ、強化育成しながらヒーローを探し出し抹殺するのだ。ジャーク将軍、私めにお任せください。考えたな、ゲドリアン。よし、許可しよう。あんまり考えたって感じではないけどな。すぐ思い浮かびそうなアイディアだけど。ヒーローたちは連邦基地に戻った。基地を襲っていた敵は別動隊の活躍によってすでに一掃されていた。しかし保管していたガイアメモリが何者かに奪われたと騒ぎになっていた。ヒーローたちは事の端末とメモリーが無事であることを話した。そうだったんですか。
まさかザラブ星人がネモに化けていたとは気づきませんでした。でもメモリーが無事に戻ってきてよかったです。よくやったな。アクセルたちこそよく基地を守ってくれた。ああ、なんとか撃退したってところだ。さすがに数が多くてこの俺でさえ手こずっちまった。俺もザラブ星人に超手こずったよ。2号、他のみんなは？残りの連中は消耗が激しかったんで拠点に戻らせたよ。マックステーションか？いや、あいつらの拠点だ。そっちの方が落ち着くだろ。それもそうだな。さあ、ガイアメモリー探しを再開するか。君たちも少し休んだ方がいいぞ。相当疲労が溜まっているようだ。いや、大丈夫だ。アクセル、戻ろう。無理をすることはない。セブンだっているんだ。2号がそう言うなら一旦戻ろう。メモリ探しは頼んだぞ。任せとけ。ねえ、次はどこを捜索するの？ダメだぞ。基地でおとなしくしているんだ。チェ、はーい。よし、もう一度軍港東エリアを探索しよう。再び軍港東へ。はい、というわけで今回もう癖に苦戦しましたけれども、またメモリー探しですね。もうちょっとめんどくさいっていう、では今回はこれで終了したいと思います。